はい、こんにちは。埼玉市生体の藤田です。今日は基本の体操である膝倒しをやってみたいと思います。まず膝をですね、90度に立てます。その後ですね、腕はゆっくり開いていただいてリラックスしてください。胸も、力を抜いてくださいね。その後ですね、膝をゆっくり片側ずつ倒していきます。はい、硬さを感じたらすぐに止めてください。グーッとですね、でゆっくり戻します。はい、真ん中で一旦止まってください。またそしたら逆の方へゆっくり倒します。こちらも同様にですね、無理をせず硬さを感じたら止まります。で、また真ん中へ戻します。これをですね、左右でゆっくり3回ずつ行ってください。で、これをでしているとですね、腰の硬さが取れてだんだん柔らかくなって、入ってあればですね、床につくようになりますので、試してください。